いろいろあってね。カタパルトオッケーよ。行くぜアムロ。ガンキャノンはい行くぜ。いやあんなやつらもうほんとお茶の子さいさいってね。ミハル、俺はもう悲しまないぜ。お前みたいな子を増やさないためにジオンを叩く。徹底的にな。これでも食らえっての。邪魔をするな。君を打ち去るなどない。再倒しやめてやめて。なめるな。もらったこう悪い援護頼むわ。いや俺はもう悲しまないぜ。いやあいつら勝つとうまいや。ここを引き上げてもよかろう。負けたのか。ここで負けちゃ